さあ来ましたよ皆さん、お待ちかねのセオダシンプじゃないんでしょうか。こんにちは。はい、ムービー入りました。見てよほら、なんか王座に座ってるみたいな感じで、なんか調子乗ったろほんまに。ヒゲ剃ったろか。ヒゲ剃るぐらい剃ってくれてもええわって思ってるでしょうね。さあ来ましたよ。あなたの望んだ通り絶望を味合わせてあげましょう。さあ絶望カモンカモンいうことで、なんだいこれは。あ、リリーか。はあ、リリーの偽物を作り出してこれと戦わせるという、そういやらしいことしてくるんですかね。パパのせいよ、助けてくれなかったからって言ってますよ。声キモいうことありますね。はい、なんやその顔は。セオドアの、お、どうすんだよセバスチャン。そうか、もう強くなったから受け入れるんじゃない、抱きしめたりするんじゃない、俺が悪かったって。大丈夫だって言ってますよ。これ偽物ですけどね。なんやその顔。パパがもう一度取り戻すと、足が熱い熱いになってますけどね。さあ抱きついてきます。ほんで多分燃やされるんでしょう。あ、いけんのかな。お、見てますよ。なんやねんだからその顔は。愛してるリリー、今までもずっと、これから先もということで、あー受け入れたから消えるんや。今度こそ助けるから約束する。あー、なんか鳥肌立ちました。あー、いいシーンやった。なんかいいシーンや、シンプルに。セバスチャンさらに強くなりましたよ。ふざけやがってって思ってます。罪の意識を克服したようですね。ということで、あなたのその精神攻撃はセバスチャンにはもう効きませんよ。はい、深いトラウマがあると言ってますよ。さあどんな攻撃で来るんでしょうか。すべて知っていますよ。奥底に何があるのかも、いうことで、なんか召喚してくるのかな。恐怖を心の底から引き出してあげましょう。さあかかってこい、すべてをね打ち下してね、セオドア様を僕は倒すからな。うん、体験してきた数多の恐怖が幾多やな。今でも取り付いてる。はあ、なんやろ、歴戦の敵と戦っていくんかな。始まりの場所を、あ、ビーコン、え、マジか、それも思い出させるの。噛んだけど、ささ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 、サスケですみたいな。なんで言うたんかわからん、痛かっただけ。あ、こういう面ありましたね。これはもう完璧にワンですね。懐かしいな、チェーンソーおじさんとかね。そう、すべて思い出しましたね。いや、いけるセバスチャン、諦めたあかんぞ、騙されたあかん。うまいこと利用されてますね。え、でもせこいですよね、こんな能力できるって。なんかチェーンソーの音するくない。おお、こんにちは、久しぶりやん。久しぶりやん。ゆっくりご飯でも食べに行こうや。うお、懐かしい。これ強かったんですよね。これ走って逃げるだけかな。ワンの時もこうやって逃げてましたね。最初こういうエリアじゃなかったと思うけど、そして足かなんか切られてたと思うんですよ。一生懸命逃げましょうね。さあ逃げれんのかなーと。ムービー、あー、おらへんようになった。なんだって、じゃあ次は何なんかな。おー。しつこいですね。この人倒すんかな、それとも逃げるだけでいいのかな。いい加減にしろ。あ、かっけー、自分から行った。おー、消えたぞ。セバスチャンどこ行ったんや。おー、いなくなりましたね。目がブルーアイや、ブルーアイ回ってるか。しかも勝手に倒してくれたし、かっこいい。ナイフ一本でこのつわものを倒すとは、さすがセバスチャン、できる男は違いますね。すごい、ほんまに。今度は逃げんって言ってますよ。さあ、いや、なんか立ってやられてるやん。うわー、これ抜いた瞬間倒すんか、ちょっとかっこいい。かっこいいですね。で、チェーンソーとって、そしてチェーンソー男、ここで切り刻むというシーン、僕にもしかしてやらせてくれるんですか。こんなもので倒せると思ったか、言ってますよ。おー、すごい、僕が動かしてるぞ。うわ、動かしてるぞ、イエーイ。ちょっとグロいけどね。倒させていただきましょう。はーい、バイバイキン。あ、なんか持ってる、すごい、連打してきた。連打じゃないよ、連打のタイミング。あ、負けへんぞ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 、勝ったぞ、イエーイ。うわー、ケチャップがすごい。ケチャップドリンクバーみたいになってますね。こうやってね、ワンの時は切られて倒されたんですよ。もうめっちゃ叫んでるわ。まあこれはあれですよ、セバスチャンの過去を断ち切るためにね、叫んでるんですよ。クソが言うて、ペレーンって。あーあー、ケチャップのソテーの出来上がりですね。バイバイキーン、いうことで。さあ、どういうことですか。あれ、何この、あれ、粒子鉄線やな。貼り付けられたけど、次第2のボスか。なんかすごいですね、歴代のボス出てくるんですか。あ、カメラか、シャッターチャンスマンか。へえ、久しぶりですね、また会いましたね。なんかすごいガッシャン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 なってますけども、あ、ちゃうわ、金庫もやん、ドラえもんやん、久しぶりやな。ドラえもんも久しぶりですね、ほんま久しぶりや。ドラえもんは戦うんや。うわ、いや、怖い怖い、ちょっと待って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 、
ドラえもんってこれどうやって倒したっけね。なんかあフリーズボルトでなんか凍らせて倒すんやったんかな。はあ、でもドラえもんなんかね無限やったような気するんですけど大丈夫なんかな。ほらこれ落ちてる金庫とか今あったでしょ。そっから無限湧きとかしてきたような気がするんですが、まあ凍らしておきましょうか。凍らしてショットガン打ちましょう。おーいおーい、でリロードしてショットガン、おーいでリロードして、んまだ、あ、弱いか案外。それともなんか取れる特殊モーション、あーと取られへんな、取られへんな。ショットガンの弾拾いましたね。よいしょー。おー、ひるんでますね。これひるむだけなんか、それとも倒したらいいのかわかんないですけど、ショットガンが強すぎてクソはめれるんですよね。うわー、金庫開いた、ドラえもんが。そう、これ倒したと思うけど、またね、復活してくるんですよ、違う金庫から。確かそういう無限脇やったと思うんですが、あ、なんかエリアが変わりましたね。スナイパーライフルの弾か。はぁはぁはぁ、ちょっと斧ちょっと使ってみたいんですけど、ちょ斧で聞きましょうか。あ、斧切れた、切れた斧。あ、全然切られへんや。切れたんかな、どっかに無駄に斧いっただろ。やっぱりボスにはあんまり効果的ではないのかもしれませんね。さあ、スナイパーで撃って撃ってひるましていってあげたいんですが、アイテムも何もありまへんな。さあ、どこ行ったや、金庫マン。金庫マン、あ、なんかアイテムっぽいのなかった。拾うって、あ、来てる来てる。おお、なんか、あ、ショットガンの弾あったな。これで後ろ向いてですね、ショットガン撃ちましょう。お、ひるめへんぞ、ひるめへん。強くなったもんやな、君も。うわうわ、二人もおったんかい。それは聞いてなかったぞ。これびっくりチャップでしたね。さあ、凍らして、じゃあマインボルトでも撃っときましょうか。よいしょーと。これまあバンバンしてたら多分倒せると思いますね。あ、よいしょー。オッケー、来ないでー。いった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 、ほんま。あー、怖い怖い、痛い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 。ちょっと待って、ドラえもん、チームドラえもんめっちゃ強いやん、ほんま。舐めてたわ、ごめんなさい、許してや、お願いお願い。仲良くしよう仲良くしよう、お願いや、仲良くしてくれ、仲良くしてくれ、仲良く。これハンドガンの弾ですね。仲良くしてくれたいのに、懐かしい敵やと思ったら普通に強いやつやんか。ボコスカのボコスカのボコスカチャップにされてますよ、僕は。ようダメージ食らってもたやないかーい。はい、お疲れ、金庫さん、バイバイ、キーン、いうことで。さあ、倒れてくれましたね。で、ドラえもんってなりましたけど。さあ、そろそろ、てか、ルビックとかも戦うんかな。戦いたくねえなー。金庫から何が出てくるんですかね。金庫が開いたら、おててが出てきて、貞子やんか。懐かしい、なんでこんなオールスター感謝祭みたいな感じでオールスター出てくるん。しかも強いやつやん。これ確か即死攻撃ありましたね。うわー、ひいやー。うわー、どっか行ってん、気持ち悪い。これ燃やすんですよね、確か。うわー、懐かしいなー。そうやん。あのように送ったらいうことなんですが、これね、どうやって倒せんやったかな。なんか、ひるましてですね、燃やしたらよかったと思うんですが、サドコさん、こっち来てますね。これ、どこで燃やして、燃えるんちゃう、燃えるんですかね。ちょっとこっち来てもらってですね、これ、絶対捕まったらあかんと思うんですよね。これ、捕まったらね、最悪なことになったような気がするんですが、うわー、ワープしてるぞ。これで一回、ちょっと、しびれさしといてですね、これをガシャンってするんじゃないの。そしたら燃えんじゃないかな。ファイヤーって、どこでファイヤーするのかわかんないんですが、燃えてるかな、燃えてない、ワープしてきてんぞ。あ、どこでファイヤーなってんのこれ。え、全くわかんない。え、ファイヤーなった、わかんねえ、どこ。ほら、ショーってファイヤー、あー、あれ電源入らない、あ、もしかしてこれあれか、ボルト回してないから火の電源入ってないってやつか。そういうことかな、そういうパティンかもしれませんね。でもめっちゃ来てるんでちょっとやばいので、わちゃわちゃしてますね。っていうことはあれか、一回しびれさしてですね、回す時間を稼いでからこの人バイバイさせるってパティンかもしれませんね。はい、しびれといてもらって、しびれチャップしておいてもらって、はい、回しましょう。さあ、ここスピード勝負ですね。これで炎の電源入るんじゃないのかな。それで真ん中で燃やし続けろっていうパティンかもしれません。オッケー。さあ、オラーって言ってますけど、どういうことやこれ。あー、なんかオラーって言ってますけど、オラー風なんか。わかんないですけどね。あ、これで真ん中で燃えてそうですね。オッケーオッケー、時間がかかりました、シンプルにね。さあ、来てください、サダコさん、ワープしながら来てください。オッケー。さあ、しびれといてもらって、これで燃えるんじゃないのか。ガッシャン、ファイヤー。おーおー、いける、燃えへんぞ。あ、電源入ってなかったんか、ファイヤー。 あれあれ。
けると思うんですが、オラーって言ってくれ、セバスチャン。もう一回、オラーって、はい、オラーって、オラーフ、オラーフ、オラーフ、危ない危ない危ない、ああ、これやられるやつじゃないか、大丈夫か、これ即死のオラーフじゃなかった、あ、即死のオラーフ、あ、痛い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 、ああ、顔がパンパンパンケーキ。はい、皆さん、もうちょっとでチャップの勝ちは確定するかな。はい、マスクもできました。オッケー。これで捕まらんかったらいけるかな。よーし、これで二つ多分ねじったので、あー、いいね。火力がすごいことになってる。さあ、ここですね。ここでじゃあゆっくりとね、ビリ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 してもらいながら倒させていただきましょう。はい、サドコさん、固まっといてください。あ、ちょっと早いかな。もうちょっと前でしたね。まあでも勝手に歩いてきてくれると思うので、ちょっと燃やしておきましょう。はい。ピカチュウファイヤー、そう、これで倒すんですよ。あ、一回当てたらいいんや。めちゃくちゃ簡単になってるやん。ラッキーこと。あ、セオダーシンプが化けてたんや。はぁ、なるほど。あんた強かったな。イエーイ、燃えてる燃えてる燃えてる。これで勝てるのかな。逃げてますよ、セオダーシンプ。結局ね、精神作用を使わないとね、セオダーさんは勝てないんですよ。残念無念、またチャップなね、男なんです、この男はね。あー、誰なの？顔がすごい。リアクションが上手ですね。なんか凍ってた。あ、マイラじゃない？これ、奥さんや。で、奥さんはどうなんやろ？味方に戻ってくれんのかな？マイラ。マイラ。戻ってくれたらいいんですけど、戦いたくないぞ。なんか、どうなん？絶対にリリーは渡さない。いや、ちょっとおかしなってるわ、まだ。マイラあかんわ。リリーを奪おうとするすべてのものから私が守る。そう。でもセバスチャンはね、仲間いいんや。もういい。セオドア死んだ。あ、セバスチャンを倒したいとかじゃなくて、そういうこと言ってんねや。おるぞ。やばいやばい。セオドアの杖なんか剣みたいになってないか？気づいてくれ。マイラ気づいてくれ。やばい。ここでこれは、確実に最悪やん、これ。コアの力は私のものだ。うわぁ。うわ、油断大敵。もう一発。おい、強いな。グロテスクやけど強いですね。でもマイラこんなとこに剣刺されたら無理っぽいですけどね。セオダー神父は結局あれやな、なんか石ころになったって感じですね。バイバーイって。すっごい乾燥肌なんですね。これでリリーは安全って言ってますから。どうなんやろ、マイラこれで仲良くなれるといいんですが、ダメージ食らってませんしね。あ、餅巾着がいっぱい出てきましたよ。え、これどうするんですかね。マイラは、なんかもうリリーを助けたいという意志だけで動いてるっぽいんですが、どうやろ、また一緒になったらいいけど、ちょっと怖そうですね。マイラがもう自分のこと制御できなくなってますからね。さあ、どういたしチャップなんですか、いうことありますけど、マイラーって言ってますよ。マイラどっか行っちゃいましたね。そしてなんかロード画面になりましたけども、今後の展開がシンプルに気になるやつや、これ。どうなるんですかね。とりあえずセオドアは倒したんですが、ラスボスが出てきてないんですよね。まだ終わってないということは、マイラがラスボスなのか？いや、そんなんは嫌なんですけどね。さあ、起きましょう。おはようございます、セバスチャンということで、至る所にちょっと持ち巾着の形跡があるんですが、マイラはいないんですよね。これどうするかですね。パティンがわからないよ。指輪が光るという描写を見せてくれますね。奥さんとの絆、インフィニティということで、後ろもすごい持ち巾着いますよ。白いのがムニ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 になってますね。まるで魚のムニエルのようでしたね。ムニムニ言ってたから言いたかっただけですから、何の意味もないですからね。今日も絶好調やな。さあ、もうちょっとだけやろうか。もうちょっと軽く見て終わりにしたいと思うんですが、下に降りても何もなさそう。いや、でもむしろ下に降りるしかないのか、これは。あ、降りれないぞ。どういうこと？あ、こっち光ってんのか。普通にこっち戻るだけか。さあ、光る扉の先を押して開けたら、あー、外に出てきましたけど、だいぶなんか崩壊したような感じになってますね。綺麗にはなりましたかね。赤色よりも白の方が綺麗かな。すごい怖かったもんね、炎でね。ほとんど何も残ってない。マイラ何をする気だということで、チャプター15、この世界の終末ということで始まってきたわけでしたが、マイラを探せて、マイラはどこにいるかわからない。みんな持ち巾着になってる。すごいな、リアクションがいいぞ。いやー、待ってくれ待ってくれって、安振りの、安振りちゃうわ、噛んでもうたけど、バーゲンセールの商品が目の前にあるんだ、でも凍ってもうたーみたいな感じでしょうね。セバスチャン落下しましたけどね。はい。さあ、ゆっくりゆっくり進んでいきたいと思いますよ。何か他にアイテムなどなどがポロンポロン追ってくれてたらいいんですが、あ、これ車登るだけか、クソを言ってますけど、そう、マイラはどこなんでしょうかね。心配ですよ。ここからどうなるかというところなんですが、こっちかな。
でもどこも行かない。あ、ここも行けますね。みんなバーゲンセール途中にやられてますね見事に絡まってるというか固まってますけど、すごいところ、うわ、眩しい、カメラで撮らないでっていう、テレアさんな敵もいるみたいですね。なかなかあれやん、楽しませてくれますね。いや、君が勝手に楽しんでるだけやないかーいうことはありますが、さあ、アイテムなどなども充実しておりますね。そう、ガンパウダーもうちょっと欲しいな。結構弾とか使っちゃったんで、でもね、スナイパーライフルとか使ってないんでいいんですけどね。すっごい煙ってんの。これなんやこれ。なんかおるんか、また敵が。それともセーブポイントなのか、前らがおるのかどうか。いきなり敵が出てくるのか。お化け屋敷みたいですね。怖いよ怖いよ。戦慄迷宮みたいな感じじゃんこれ。戦慄チャップみたいな。いろんなとこからチャップが脅かしてくるみたいな。いや、うざすぎーみたいな。あ、マイラが歩いてますよ。マイラ。マイラと思った。え、でも偽物なんかな。もしかして、ルビック出てきたとかやめてよ。これマイラやったらいいんですけど。あ、マイラっぽいですね。さあ、そう、もうやってん。閉じ込められる前にリリーを連れてここを出よう。そう、一緒に出ようや。それでいいやん、シンプルにな。また一緒に暮らそうって。思い出してくれ、マイラ。奥さん、あなたは素晴らしい方やったん。思い出してくれると信じてますが、近づいてきて攻撃されそう。頼む、マイラ。なあ、聞こえてるんだろ。いい人やん、マイラ。あなたは、すごい素晴らしい方やったん。いや、でもなんか手が、カチカチ鳴ってるよ。やばいんじゃない。うわ、剣鳴った。避けた。すごい。おお、すごい。すごい。あ、止まったぞ。やっぱり奥底に何かがあるんでしょうね。心の奥底にセバスチャンとの思いが。手がかっこいいな、でも。餅巾着おぼけってなったけどさ。噛んでもうたけど。お化けというよりもなんか、氷の力も伝えてるんですかね。あ、元に戻りつつある。ああ、元に戻ったんじゃない。そう、しっかりするんだ。で、元に戻ったらいいくない。ん、どうしたの、マイラ。無理よ。リリーを守らないと。いや、でも、セバスチャンも守ってくれない、一緒に。一緒に守ったらいいやん。君はやり遂げた。ステファノはもういない。セオドアも死んだんだ。そう、死んだやんか。大丈夫やん。手を取り合おう。マイラ、このまま、キープマイラ。キープマイラ。そう、よかったとは言ってるけども、戻るのかな？ん？行って、セバスチャン、早く出るのよ。え、なんでね、そんなこと言うたかやん。一緒に行こうよ。あれ？もう戻られへんようになってるのかな。いや、今、君とリリー置いてはいけないと。うわー、寒いよあ、消えた。うわー、消えた。へぇー。マイラ、どこ行ったんよ。すごいですね。どこでも行けるんですかね、餅巾着を使って。いやー、どうなんでしょうか。あの力を得ることによって、マイラ元に戻れられへんとこまで来てしまったかもしれないという悲しいお話なんでしょうか。マイラを追え、わかりましたということで。なんかセーブしたいんですけどね、なんかセーブポイントとかがあまりね、用意されていないからさ、そろそろ用意されてると思うんですが、これ多分戻るだけやから開かないですね。よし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 、行くぞやぞ。いい感じなんで、あ、アイテムとかでも地味に置いてかれてますね。ハンドガンの弾ありがとう、そしてヒューズもありがとう、いうことで下見ていきましょう。多分ね、休息エリアがそろそろ、休息エリアはないけど、この扉は置いてくれてるって、そういう優しいパーティーになんかちょくちょく追ってるな、あれ。あれはあれでありがたいですね。ということで、一旦戻ろうかな。戻ってセーブして終わりにしましょうか。はい、ということで、次回はまあ軽く強化なんかできるかなとか見ながらね、始めていけたらなと思っております。と言おうと思ったけど、やっぱりちょっと見とこうかな。もうすぐね、次進めたいから終わる作業しましたね。ちょっと皆さん待って、なんか強化できそうやったら強化しましょう。あの、8万ぐらいするね、無限のパワー取られへんからな。リラックスしてどうなされましたかって。ちょ、やばいんですよね、今、ナースのお姉さん。マイラがやばいことになってね、それどころじゃないんですよ。ちょ、こっち見さして。もうナースのお姉さん、今見るね、ポジションじゃない。あ、ロッカールームの影もあったんか。じゃあ、これ取って、じゃあ、横開けといて、何かなーと。あ、ハープンボルトが2個か。オッケーオッケー。で、フリーズも取れんのかな、これ。あ、取れますね。で、強化見て終わりにしたいところではありますが、間違えた。マイラは何だ。ああ、間違えた。ああ、なるほど。ミニオーブ。ああ、わかった。ああ、はい。マイラズ。はい。お、なるほど。はい。適当かいうことありますけどね。さあ、強化していきましょう。何強化しようかな。戦闘能力か、近接攻撃とかもせえへんからな、絶対ね。身体能力をマックスで、体力これ何？はぁ、はい。なるほどな。これは何？最大値が増えるか。まあ、でも、瀕死状態か。致命的なダメージを耐えられる。まあ、なんかこの辺適当にやっとこうか。8000円やったしね。で、ここも強化して、これは、あ、不足してんのか。じゃあ、まあ、こんな感じいいでしょう。
はい、ということで強化も終わったんで、あとはもうやることないですね。じゃあ本当に終わりにしましょう。なんかめっちゃダメージ食らってるぞ。なんかようわからんけど。はい、ということでご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。ではバイバーイ。